人類が初めて経験した大規模な宇宙空間での戦争が、地球連邦政府とジオン公国のものだった。一年戦争と呼ばれるその戦いから7年、アースノイドとスペースノイドとの確執は未だくすぶり、くすぶりはやがて豪華へ。それは歴史の戦いの勝者となった連邦の傲慢は歪みとなって歴史の表面へとにじみ出し、地球圏の平和維持という名のもとに連邦軍エリート部隊ティターンズが結成される。アースノイドのみで構成されたジオン残党なりを名目とするティターンズの真の目的、それは地球至上主義のもとに行われるスペースノイドの弾圧であった。この愚行に不信感をあらわにしたスペースノイドたちは、反連邦組織エウーの反目は反目愚行時に、星を継ぐ者。
最低限の任務は完了させる。エグモネ、無事に出られると思うな。ここでお前を逃がしたらチタンズの面目が立たないんだよ。貴様、チタンズがどうしたって言うんだよ。もう少しおとなしくしてりゃ狙われずに済んだのにな。遅い。憤りを捨てれば人は分かり合えるのに。落ちろ。なんだと。やらせはせんよ。こいつはただの敵とは思え。いけるか。俺の実力をもってすれば貴様ごとき。遅いぞ。ランズは許せないんだよ。Thank you.
確かカミーユとか言ったな。女みたいな名前をしてよくもまあ抜け抜けと。女じゃない。邪魔はさせんぞ。
爆弾もろとも消えてなくなれ。三号機
やってみな。そんな奴らに手間取ってるとはね。チタンズとかって偉そうなだけでさ。うかつに前に出すぎだよ。
導くためにも眠りなさい。